もううるせえな。相手が妊娠したんだよ。だからお前はこの家からとっとと出て行け。逆ギレするんだ。わかったわ。その代わり、凛は連れて行くわ。それじゃあ。ちょっと待って。私も連れて行ってよ。あなたはダメ。だって。どうして長女のミオは置いて行き、次女の凛は連れて行くのか。これにはある理由があった。私は初婚だが、夫はバツイチだ。夫と知り合ったのは以前勤めていた職場。交際する前、夫は私の先輩にあたる人だったのだが、いつも余裕があり、そんな姿に私も憧れを抱いていた。だがそんな夫だったが、前の奥さんと別れたと会社で噂になっていた。なんでも元奥さんが若い男と浮気をしていたそうだ。そのことが原因で夫と元奥さんは離婚。それ以来、夫の両親に協力を仰ぎながら、夫は長女のミオを育ててきた。離婚してから数年後、私は夫に告白された。そのまま交際し、結婚することになった。その後、私は会社を退職し、別の会社で働くこととなったのだが、大変なのは結婚した後だったのだ。夫と一緒に暮らしていくことも楽なことではなかったが、それ以上に大変だったのは、夫の連れ子のミオだった。私も両親が離婚していることもあって、ミオの気持ちはわかると思っていた。しかし彼女はやたら私を敵視していたのだ。その様子に夫も気づいていたのだが、特に注意したりすることもなかった。ミオにはいろいろアプローチを仕掛けてみたが、どれもすべてダメだった。出会いたての時はまだ良かった。挨拶をしたり、私の作った料理を食べることもあったので、最低限のコミュニケーションは取れていた。悪くなったのは高校1年から。口を聞かないのは当然。料理を口にすることはあっても、美味しいとは一言も言わなかった。このままの関係で家族でいることはできない。そう思った私は二人きりでミオと話すことにした。ミオちゃん、私のことを嫌い？もちろんこの質問に対してミオは黙ったままだった。その後も質問を投げかけたが、彼女は一切私の質問に耳を傾けなかった。何度聞いても答えようとしない彼女を見て、もう諦めようと思い、その場を立ち去ろうとしたとき、なんとミオが口を開いたのだ。みゆきさんさ、自分が相当やばい女だってこと気づいてる？え？どういうこと？はあ、やっぱり気づいてないよね。お母さんも浮気してたかもしれないけど、お父さんも浮気じゃない？だって、二人って離婚する前から付き合ってたんでしょ？だったら浮気じゃん。いやいや、そんなことないよ。だってお父さんと私が付き合ったのは離婚したって聞いてからだから。でも、仮にそうだったとしても、離婚した人と付き合うってどうなのかな？最初から念入りに準備してたんじゃないの？そんなわけないでしょ。ずいぶんムキになるね。もしかして、図星だった感じ？みおちゃん？まあ、別にどっちでもいいんだけど、ただ軽蔑はしてるって話だから。あと、ちなみに凛のことだけど、私は妹と認めてないから。どうして？確かに母親は違うかもしれないけど、一応家族なのよ。でも、あんたから生まれたわけでしょ？そもそも母親として認めてない人の子供なんて、妹と思えるわけないじゃん。それくらいわかるでしょ？でも、凛はあなたのことを慕ってるのよ。あれマジでうざいんだよね。いつまでもひっついてきてさ、本当の妹なら可愛いなとか思うんだろうけど、私には思えなかったわ。やっぱり母親が違うってのが私の中で大きいのかも。だから、これからも私はこのスタイルで行くから。あと、欲しい洋服あるからお金ちょうだい。この間お父さんに買ってもらったばかりじゃない。
第一、お父さんがそんなこと許すわけないでしょ。はあ、やっぱりみゆきさんは自分の娘じゃないから、そうやって厳しくするんだ。はあ、これで洋服買ってくれたらなんとかしてあげようって思ったのに、ほんと残念だわ。せっかく母親として認められるチャンスだったのにね。ミオははっきり言って私のことを母親として認めてはいない。それどころか完全に私のことを舐めきっている。100歩譲ってそのこと自体は別に構わない。だが妹のことまでも認めていないなど、ミオを慕っているリンがこれではかわいそうだ。どうにかして関係を良くしたいが。夫にこの状況を相談したのだが、その頃から夫の様子に異変が見られた。家に帰ってこないことが増え、本人は出張が多くなったと言っていたのだが、どうも怪しい。何も根拠はないが、直感で何か後ろめたいことをしているのではないかと思った。そんなある日のこと、母から久しぶりに連絡が来た。すると、突然、母から体調は大丈夫かと聞かれたのだ。確かに最近体調を崩した日はあったのだが、なぜそれを母が知っているのかわからなかった。すると母から不思議なことを聞くことになった。なんと先日、母は友人たちと温泉旅行に行ったらしいのだが、そこでなぜか夫と会ったと言っていた。その際に夫は私の体調のことをちらっと話したようだ。だが一つおかしなことがある。母が旅行に行った日だが、確かに夫は仕事で他県へ出張に行っていた。しかし夫に聞いていた行き先とは違ったのだ。それに出張に行くときはビジネスホテルだと言っていた。温泉に行くこと自体おかしいのだ。接待という可能性もあるが、それなら行き先を言わなかったのか。これは何か隠している。そう思った私は、その日から夫の言動をチェックを始めた。出張から帰ってきたらカバンのチェック。それらしき証拠は出てこなかったのだが、週末の昼間寝落ちした夫が落としたスマホを見て浮気していたことが発覚。私はすぐに夫に問い詰めようとした。しかし、私の行動よりも早く動いたのは、なんとミオだったのだ。私と話したいことがあると言ってきたミオ。何かと思っていたら、その浮気のことだったのだ。ミオは以前、私がいない時に夫が電話しているのを目撃したらしい。その電話の相手を察するに浮気相手ではないかという見解だった。私もさすがにもうわかるよ。お父さんってかなりの女好きなんだと思う。お母さんも男好きだったかもしれないけど、二人とも常に刺激を求めてる。たまたまお母さんの方が早く発覚しただけで、もう少し遅かったらお父さんだって浮気してただろうしね。ミオは生意気ではあるが物事を冷静に見ていた。だが疑問だったのはなぜそのことを私に言ってきたのかということだった。するとミオは私の方をニヤニヤしながら見てきたのだ。みゆきさんさ、また捨てられたらやばいんじゃない？だってお父さんのお金目当てで結婚したんでしょ？お金目的ってことは、やっぱり浮気されても容認するの？ミオは半笑いで私にそう聞いてきた。一体何を言ってるのかよくわからなかったのだが、さすがに浮気されて OK をするなんてありえない。容認なんてするわけないでしょ。本人に問い詰めて浮気が事実なら、それなりにしかるべき対応を取るわ。私だっていつまでも黙っているわけではない。いざとなれば夫を切り捨てる覚悟くらいできている。私のその言葉を聞いた瞬間、ミオが笑い出した。しかるべき対応って、どうせ何もせずそのままの状態が続くんでしょ？浮気しても見てみないふりして、いつまでも家族仲良いアピールしてくんだろうな。そんなの私耐えられないから一人暮らししていい？一人暮らし？でもまだあなたは高校生じゃない。
それなら一人暮らしなんてできるわけないわ。そこは、お父さんから養育費もらったりすれば、そのお金でいけるっしょ。一人暮らしだって養育費程度じゃ賄うことなんてできないわよ。まあ、なんとかなるでしょ。だいたい浮気する人たちがいけないんだから。みゆきさんにも払ってもらえばいけるって。どうして私が払うのよ。言っておくけど、みおちゃんもりんの学校関連のお金がかかるんだから、そんな余裕はないからね。なんとかしてよ。もう私は一人暮らしするって決めてるの。親でしょ。親なら子供が困ってる時くらいすぐに手を差し伸べなさいよ。それとも、みゆきさんってやっぱり親にはなれないのかな。今まで散々我慢してきたが、ここまで言われたらもうこの子の面倒は見れない。それなら今度夫に話を聞くときに、どうせならミオのことも話そう。そう決意し迎えた週末。夫は何を聞かれるのかよくわかっていない様子で、ミオは逆にそのヒリヒリした空気を楽しんでいるように見えた。そして私から夫の浮気について話を切り出した。浮気してるよね。夫はその言葉を聞いた瞬間、すべてを悟ったような顔をしていた。おそらく言い訳を考えても無駄だと思ったのだろう。ああ、言い訳しないのね。意外だったわ。どうせバレてるんだろ。だったら言い訳なんかしたって意味ないだけだ。ずいぶん腹をくくってるのね。それでどうなの？私たち家族を裏切ってどう考えてるつもり？ちゃんと考えてるよ。は？ちゃんとって何？全然考えてないじゃん。これで私があなたに聞かなかったら、あなたは一生隠してたってことでしょ？それって言うつもりなかったってことなんじゃないの？私の次々の問い詰めに、夫はテーブルをバンと叩いた。うるせえな。だいたい浮気したのだって誰が悪いと思ってるんだよ。この家に帰ってきたいと思わせなかったお前が悪いんじゃないのか？夫は浮気をしたのは自分のせいではなく、私のせいだと言い始めたのだ。これには開いた口が塞がらなかった。一瞬ミオが視界に入ってきたのだが、彼女は両手で口を塞ぎ、笑いをこらえているようだった。おそらく私たちが揉めているこの状況を楽しんでいるのだろう。本当に悪趣味な子だ。そして夫は私に言ったことで勢いがついたのか、ついに離婚について口にした。とにかく、もうこれでいいか？どっちみち離婚しようと思っていたんだ。相手が妊娠したからな。え？は？妊娠したの？そうだよ。だからこの家から出て行ってくれ。相手の子もこの家に住むつもりだから。明らかに開き直っている様子の夫を見て怒りがこみ上げてきた。この男は私のことは抜きにしても子供たちのことをどう考えているのか。するとミオが夫にあることを告げた。お父さん、私ってこれからどうなるの？ああ、そうだな。俺と一緒に来るか、それ以外の選択をするか。だったら一人暮らししていい？これ以上新しいお母さんと交流するのも面倒だし、何より一人の方が楽だからね。そうか。それなら別に構わないが。よし、決まりね。やはりミオは一人暮らしができればそれで問題ないようだ。だがそれでいいならこれ以上は何も言うまい。じゃあ、私は出て行くわね。あと、リンも連れて行くわ。ああ、そうしてくれ。それじゃあ、私もお父さんの邪魔しちゃいけないし、みゆきさんたちについていくわ。あなたはダメ。なんでよ。一人暮らしするって言ってたでしょ。だったら今この瞬間から私には頼らないこと。新居が見つかるまでいいじゃん。あれだけの単価を切って、まさか助けてくださいなんて言わないよね。そんなこと言ったら恥ずかしいものね。何あんた。
だったらいいよ別に。新居が見つかるまでこの家にいるわ。お父さん、いいでしょ？ああ。今まで私に散々なこと言われて、ようやく復讐できると思った？残念だったね、おばさん。あんたみたいな小娘に復讐？でも確かに結果的にはそうなるかもね。それから一つ忠告しておくけど、みおちゃん、多分一人暮らしできないと思うよ。は？何言ってるの？そのうちわかるよ。みおは不思議そうな顔をしていて信じていないようだったが、私が言ったことははったりでも何でもない。本当にできないと思う。この家のことは私が一番よくわかっている。そしておそらく夫も先ほどの様子を見て気づいたようだ。だが私にそれなりの態度をとって後に引けなくなったのだろう。今から夫がどんな決断を下すのか楽しみだ。それから私たちは短期間ではあるが別居をした。その後すぐに私が弁護士に依頼し、離婚調停と慰謝料請求を行った。すると最初に連絡が来たのは夫ではなくミオ。二人で話したいことがあるそうだ。何を言われるかは大体わかっているが、出向くことにした。呼ばれた場所へ行くと引きつった顔をしているミオがいた。ミオは私が来たことがわかると、駆け寄り抱きついてきたのだ。お母さん。お母さん？そう呼ばれたのは初めてだった。今まで名前で呼ばれていたので、ミオからそう呼ばれるのには違和感しかなかった。だがこれも彼女の作戦なのだろう。理由はなんとなく察しがつくが聞いてみることにした。私も一緒に生活させてくれない？一人暮らしを望んでなかった？最初はそうだった。だけどお母さんとリンが出て行って分かったの。私はなんて愛されていたんだって。お父さんなんて私のことを見向きもしてくれない。だけどお母さんとリンはこんな私を気にかけてくれる。それがどれだけ幸せなことなのか、私は何も分かってなかった。本当にごめんなさい。この間と態度がずいぶん違うけど、反省したってことなのかな？うん。そっか。でもごめんね。私、みおちゃんのことは面倒見れないな。どうして？みおちゃん、今日ここに来たのってお父さんがお金ないって分かったからじゃないの？その瞬間、ミオの額から汗が流れるのが見えた。やはりそんなことだろうとは思っていた。夫のお金の管理は結婚当初に問題があると分かり、私が今まで管理していたのだ。結婚当時、夫は貯金が全くなく、離婚した時にやけになって散財してしまったと言っていた。だが実際はある分だけ使ってしまうのが夫の性格だった。そのことに気づいた私はすぐさま家計管理をすることにしたのだ。しかし少し前から夫は自分がお金の管理をすると言い出した。さすがに結婚から数年経っているから任せても大丈夫だと思い、任せていたが浮気が発覚して通帳を調べたところ、手元のお金がかなり引き出されていたことが分かった。おそらく浮気相手に使ったのだろう。そうなれば、ミオの一人暮らしをするためのお金など支払えるわけがないのだ。それを夫に言われて、ミオは私を訪ねてきたのだろう。一人暮らしができない。それなら住む家はせめて確保したい。そう思って私のところに来たんでしょ？いやー。残念だけど、私のところに来ても何も解決策はないわ。あなたはお父さんと住むか、それとも高校生活を犠牲にしてお金を稼ぐか。多分どっちかしかないわね。どうしてそんなひどいこと言うの？私はまだ未成年だよ。甘ったれるな。あんたがどんな高校生活を送ってるか全部知ってるよ。この間家を出た後、学校から連絡があった。同級生に嫌がらせをしてるって聞いたよ。そんなことしてる人間が自分だけ助けてもらおうとか生ぬるい考えしてるんじゃないよ。人に嫌なことをしたら自分に全部返ってくる。
これは本当にそうなの。汚い手を使って上に行けば、後で必ずしっぺ返しに遭う。よく覚えておくのね。お母さん。って言っても、私も本当の鬼にはなれないから、親切心でおばあちゃん家に連絡しておいたわ。住むところがないなら、そっちへ住みなさい。おばあちゃん家はちょっと。嫌なら、お父さんと新しいママと住みなさい。決まりね。それじゃあね。これからは人に与えてもらうんじゃなくて、与える側に回るのよ。こうして今回の一件は幕を閉じた。あれから夫とは離婚が成立し、夫からも相手からも慰謝料を請求できた。今まで夫は浮気相手によく見せようとかなりおごっていたらしいが、お金がないことを知った相手は激怒。結局そちらとも別れたそうだ。そしてミオだが姑の家にいる。なぜミオが義実家へ行くことに難色を示したのか。理由は簡単で厳しいからだ。しつけやマナーには特にうるさい。私も何度も揉めてきた。おそらくそこならお寺に入るよりもミオにとっては良い薬になるだろう。私はあれからリンの子育てをしながら仕事をしている。再婚はいつかしたいと思っているが、慎重に生きたい。だからゆっくり相手を見つけて理想の家族を作れたらそれで良いかなと今は思っている。